盆栽からしたらもったいない松盆栽生産日本一の高松の盆栽園北谷養泉4代目北谷隆一です。今回のテーマは来年鉢にあげるための畑の黒松の剪定というテーマでいきます。ここにある黒松なんですけども、今が時期が5月の下旬ぐらいです。だったらもうこんだけ新芽がねすごく伸びて、こういう状態になってるんですが、これを、来年鉢上げしようと思うと、今この状態から思いっきり切り詰めて芽を増やしてから来年鉢上げると、すごくなんていうんですかね、鉢に上がった状態って結構荒っぽい場合が多いんですけども、しっかり切ってから上げると、芽も増えて割とすぐ完成に近づけるんですよね。畑でしっかり芽数を増やす作業っていうのは、僕の感覚でいうと鉢物で芽切りで3年分ぐらい、芽切り3年分繰り返したぐらいのなんていうか畑の力があるというか、そんな感じがあります。だからこの今ボーボーのを思いっきり芽を減らして、で、来年鉢にあげるということなんで、芽数が増えるような意識でやっていくと。でこの切る時期なんですけど、今5月下旬と言ったんですが、だいたい5月から6月ぐらいがいいですね。でなんでそれがいいかというと、3月4月とかだとちょっと来年鉢上げる時に葉っぱが長かったり芽が大きすぎたりとかするんで、ちょっと盆栽にしても、葉や芽が大きすぎるのはあんまり不都合があるからやめた方がいいと。で6月でなく7月8月とかだったらどうかというと、ちょっと次鉢上げる時がだいたい4月の後半ぐらいになるんですが、その時に対して芽が小さすぎる、ちょっと上げた時に枯れるんじゃないかっていう恐れもあるので、それが一番安全なのが今の5月とか6月のこういう感じの時期で、この芽もほっとくともっと太くなって硬くなって根元の枝も太くなるんで、剪定してもねなんかゴツゴツして調子が悪いんですね。だからとにかく5月6月ぐらいがちょうどいいと。はい、とりあえず今からちょっと切っていってみます。もうとにかくこの5月6月っていうのはかなり無茶していいです。で芽と一緒にね葉っぱも切っちゃいます。もうこれうちが盆栽の、生産農家であるっていうのもあるんですけど、ある程度今の美しさは置いといてでもスピード重視というか、もうとにかく来年の鉢上げてからがこの子の勝負なんで、今は美しさはちょっと置いといて、とにかく来年鉢上げする時に芽が増える、鉢上げしてからいい状態になるっていう、なおかつ今の作業のスピードが速いと、その辺重視ですね。もう奥にちょっとでも小さい芽があったらもうその子だけにしたりもします。黒松の盆栽の芽切りなんかでいうと新芽だけを切るんですけども、今のこの時期のそうですね、畑へのパワーがあれば少々もう一つ奥で、切っても芽がね出ます。特にこの上の方なんかはもう相当減らしても何にも葉っぱも芽もないところの状態にしてもね、枯れずにね新芽が胴吹きしたりすることもあります。とはいえ単に短くするんじゃなくて、ある程度いつも言ってますが輪郭も大事にはしながら、輪郭と間隔と、上下のねちょっと角度の悪い枝とは取った方がいいですね。あと僕もまたしょっちゅう言うんですけども、とにかく内側に向いてる芽はもう枝も含めをしっかりと切り取ってやったらいいです。もう畑におる時なんか特にもうどんどんいろんなとこから芽含んで、
内側の枝なんかをわざわざ大事に置く必要はないですね。とにかくこの時期の葉っぱはもう必要ないんで、どんどんもう芽切りついでに減らしてやったらいいです。基本は鉢物の黒松の芽切りとよく似てるので、そんな感覚でいっても大丈夫です。なかなかこういう作業をする一般の愛好家さんはおられないとは思いますけど、似たようなことがねあれば参考にしていただけたらと。この時もぼんやり全体を見るんじゃなくて、一個の枝一個の枝にこうしっかり焦点を当てて見ながら切った方が切りやすいです。とにかく今自分の手に持った枝をしっかり終わらせてから次に行くような、そんな剪定の仕方の方がやりやすいかなとは思います。はい。これ今葉っぱも一緒に切ってるんですけども、この葉っぱ切ると日当たりが全体にすごく良くなるんですよねで日当たりが良くなると、大事な懐の芽がしっかりと枯れずに、元気に育ってくれるんで、葉っぱを切って日当たり良くして懐の芽を生かすプラス、その先の方の強いのをしっかり抑えるというかね、切り取ってやって、やっぱり懐の芽を大事にするというか、とにかく懐の芽は、いつどんな剪定の時でも盆栽の状態いろんな時ありますけど、常に懐の芽は大事ということなんで、それがないとね
盆栽もだんだんこの枝が代替わりしていくんですけども、懐の芽がいないとそれが全然できないんで、そういうとこも意識しながら切ってやったらすごく綺麗な盆栽になりやすいですね。やっぱその枝の先の方にしか芽がないっていうのは、枝としてはあんまりよろしくないんで、先の方にもあってその次のとこにもあってまた奥にも芽がついてるっていうのが理想なので、そのためには懐の芽をちゃんと日当たりよくしたり栄養がちゃんといくようにしてやったりして生かしていくという方法が必要となります。数を増やすことを心がけるって書いてますね。これ北さん説明しましたね。冒頭に芽数を増やしながら剪定する、切っていくっていうのを言ったんですけども、どういうことかと言いますと、この5月6月だったら新芽がビューッと伸びてるんですが、その新芽をもうことごとく切ってやるんですね。鉢物の黒松と同じような要領ですけども、そのやっぱり芽切りをしてやると芽数が増えるんで、この長い芽はそのまま置いとったら1芽かぐらいにしかならないんですけども、しっかり芽切りをしてやるとそこからね2つに増えていくんで、倍に増えていくんで、芽切りをしっかりしてやった剪定というような、今この茎の緑色の部分、これ新芽ですけど、これをしっかり切り取ってやれば芽数が増えていきます。だから小さい新芽でもあえて芽を切ってやった方が芽数が増えたりするんで、小さい芽だからといって置いとかずに芽切りしてやった方がいい場合も多々あります。ここは長い枝がいるなと思ったら芽切りはしないっていうのも全然あるんですけど、普通のこういう剪定はいつしてもねええんですけど、来年鉢上げると言ったらやっぱこの5月6月あたりがいいということですね。
で剪定しながらの、ちょっとした、後々木を作っていく上でのコツとしては、同じような枝が2つあったらなるべく太い方を切り取った方がいいです。やっぱ枝太いとね、針金掛けとかもやりにくいんで、やりにくい上にその太いとやっぱゴツゴツ見えてしまうんでね、なるべく細い枝を残していった方がいいですね。同じような場所に2つ枝があったらなるべく細い方を残すと。これ今だいたい作業的に新芽切りだったり、ちょっと専門用語で中芽切りだったりが主な切り方なんですが、で新芽が次の新芽がねどこから出るかと言いますと、この今新芽と、そうですね、今年出た芽と去年の、茎というかね、去年芽だった場所の境目、これ色で言うと緑色の新芽とその前の枝の茶色の境目あたりにまた次の新しい芽が出ます。で運が良かったらさらにもう一つ何年か前のその境目の部分あたりに胴吹きっていうんですけども、胴吹き芽が出てきます。こうやって切ってやらないとね、そういう内側の方の胴吹き芽みたいなのが出るには出るけども、これ密集して影になってて、しかも元気な芽が周りにいっぱいおるとなると出てもすぐ枯れるみたいなことがあるので、そういうその枯れてしまう大事な芽を生かすためにもこういう剪定が有効であるということにもなってきますね。
でだいたい切って終わったら、全体を見てちょっと飛び出てるなと思ったらそこをまた切ってやったり、もうてっぺんなんかもうほんまちょっとあればいいんでね、すぐ密集するんで、あと輪郭からはみ出てるとこは短く、次の目のためにあえて長く置いとくのもありですね。あと上からもちょっと見て、飛び出過ぎてるとこがあればもう一つ奥の輪郭に持っていくと。こんな感じで見て、前からも見て、一つ一つの枝チェックして、切り忘れがないかチェックして、大丈夫かなと思ったら完成ですね。はい、こんな感じです。だいぶ最初の方から比べたら中の状態もよく分かるようなぐらいさっぱりしたかなと思います。周りもね、切った枝ですけどかなりの量がついてたなというような、でも今これかなり痛めつけられたような感じですけども、これが5月6月、西日本の香川県高松市ぐらいの5月6月ぐらいだったら来年はもうすごく鉢上げしやすい状態、それこそこの状態からそうですね 2,3 週間もすれば多分小さい芽がね、可愛いのがいっぱいプツプツついてくると思います。そうなったらそうですね、こういう剪定としては成功だったなと言えるような感じですね。ちょっとまだこうやってね、やっぱり後から見るとね残ってるなみたいなのもあるんですけどね。こういうのもちゃんとチェックして、こんな感じだったら来年鉢上げしやすいなというような。では今回は以上です。盆栽からしたらもったいない松盆栽生産日本一高松の盆栽園北谷4004代目北谷隆一でした。チャンネル登録お願いします。